A、B どちらが治療後の喉でしょうか？ O さんは10代の頃からいびきに悩んでたそうです。当院で診察してみたところ、軟口蓋がかなりたるんでいたのです。なので治療はしっかり気道を確保するために軟口蓋を特に重点的に照射を行いました。実際にこのように O さんの口内を照射していきます。今打ってるのは軟口蓋です。軟口蓋は口内の天井部分と表現することがありますが、天井が低すぎる部屋だと扉も小さくなってしまいますよね。軟口蓋がたるめばたるむほど気道が塞がり、いびきが発生するのはもちろん酸素不足の状態が続いてしまいます。では治療後の喉は A、B どちらでしょう？正解は軟口蓋が引き上がってる A です。皆さん正解しましたか？